はい、こんにちは。畠山。です。今回は僕が愛用しているキーボードをね、掃除していこうと思うんですけど、サムネを見たらわかる通り、私3年以上キーボードを洗ってないんです。いやーね、僕のキーボード Apex Pro ってやつで2万円以上するやつなんですけど、発売日がね、確か2022年の最後の方だったと思うんですよね。発売されてすぐ買ったんで、だいたい3年半洗ってないことになります。マジ汚いですね。で、よくキーボードって勉強より汚いみたいなの言うじゃないですか。なんか、最近がうんちゃらかんちゃらみたいな。でもね、僕のキーボードはうんこより汚いです。でこのうんこより汚いキーボードをね、掃除することができたのなら、皆さんの普通のキーボードは掃除できるはずだということで、今回はね、キーボードの洗い方とかもちゃんと説明して、自分のキーボードを洗っていきたいと思います。お願いします。では、早速ね、どうやって掃除していくのかというと、まず、はじめに用意するものが3つあって、まず1つ目がエアダスターと言われるやつですね。このエアダスターって言われるやつ、僕はエレコムのやつをね、900円弱でエディオンで買いました。マジ高いですね、これ。なんでこんななんか空気出すだけで高いねって思いますよね。次、これですね。はい、綿棒。これはね、普通に家にあるやつを使いました。最後はね、これですね。無水エタノールってやつですね。これがマジで一番高くて、なんか薬局で 100ml なんですけど、これで1600円ぐらいしました。しかもね、キーボードを洗うのにね、こんな 100ml もいらないですよね。多分使ったの2、3mm ぐらいで、なんかせっかく買ったんで、いつかエタノールロケットとか作って遊ぼうかなとか思います。じゃあね、早速始めていきます。はい、手順1。この手首を置くやつを外します。これはね、後で別で洗おうと思います。こんな手首置くやつなんてないよっていう人もいると思うんで、次行きます。はい、手順2。キーキャップを外します。これね、さっきの必要なもので言うの忘れてたんですけど、キーキャップ外す専用の道具が存在するらしくて、でも僕それ持ってないんでね、素手で取っていきます。で皆さんはね、素手でするときは自己責任でお願いしますね。はい、じゃあ全部外していきます。はい、全部外しました。じゃあね、次ですね。手順3。洗面台に水を張ろう。キーキャップを洗うために洗面台に水を溜めていきます。はい、溜まりました。じゃあね、ここに食器用洗剤入れていきます。はい、手順4。ここにキーキャップを入れていきます。はい、入れました。そしたらね、もうこれは放置で次は手順5に行きます。外に行きましょう。はい、ジャンプ。はい、近くの公園に行きました。ここで作業していきます。じゃあ、さっきのキーボードにね、エアダスターをかけていきます。はい、かけました。じゃあね、無水エタノールに綿棒をつけて、綿棒で掃除していきます。A few minutes later. はい、掃除しました。家に戻ります。家に戻りました。さっきつけといたキーキャップをね、回収してタオルに乗せて放置しておきます。2日経ちました。多分完全にキャップ乾いたんで、これをキーボードに直して終わりですね。はい、戻しました。もうね、掃除する前がうんこだとしたら、今はもうクレオパトラぐらい綺麗ですね。皆さんもね、キーボードの掃除は隠さないようにしてくださいね。以上です。